ざっくり偉人ヒストリー。こんにちは、歴史大好き、葵です。今回は、明治初期に活躍した日本の小説家、樋口一葉の24年間という短くも苦労に満ちた一生を紹介します。樋口一葉の誕生。1872年、東京府下級役人の樋口憲良と滝の次女として誕生し、夏と名付けられ、東京府庁構内の長屋で育ちます。成績優秀な女学生時代。1877年、5歳、公立本郷小学校に入学しますが、幼少のために程なく退学し、半年後、吉川富吉が始めた私立吉川学校に入学します。幼少時代は子供遊びよりも読書を好み、南宋里見八犬伝を3日で読破したというぞ。1881年、9歳、同じ東京府内の下役御徒町へ引っ越し、学校も上野元黒門町の私立青見学校に転校し、ここで初めて和歌を習います。1883年、11歳、現在の中学2年生にあたる高等科第4級を首席で卒業しますが、母の女性に教育は不要との考えから上級に進まずに退学します。1884年、12歳、一方父憲良は勉学好きな娘のため、神田神社や芝大神宮の祠手のひらを務めた和田重雄の下で和歌を習わせます。本格的な和歌塾への入門。1886年、14歳、父の知人で医師の遠田長庵の紹介で中島歌子の歌塾萩野屋に入門します。1887年、15歳、入門翌年の新春恒例の発表会では、夏の詠じた歌が並み居る同輩をしのいで最高点を取ります。借金による苦しい生活。同年、15歳、樋口家の長男の仙太郎が肺結核で死去したため、父を後見に次女の夏が樋口家の相続戸主となります。1889年、17歳、父憲良が荷車事業に投資しますが、出資金を騙され家屋敷を失い、負債を残したまま死去し、17歳にして樋口家を背負うことになります。1890年、18歳、家屋敷を失い、萩野屋の内弟子として中島家に住み込みますが、女中のような手伝いまでさせられたため、5ヶ月で辞めて借家を探します。同年、18歳、本郷菊坂、現在の東京都文京区に引っ越し、母と妹と3人で針仕事などの賃仕事をしますが、それだけでは足りず借金を繰り返す苦しい生活を強いられます。小説家としての活動。1891年、19歳、小説出版による原稿料を得ようと、彼尾花などいくつかの集作を執筆し始めます。萩野屋の同門生だった田辺佳穂が小説やぶのうぐいすを出版し、原稿料33円、現在の価値で66万円を得たのを知ったのが執筆を始めるきっかけだったようだぞ。同年、19歳、妹国の知人の紹介で東京朝日新聞専属作家の中来東水を訪ね、弟子となり同時に恋仲となります。1892年、20歳、中来が同人誌武蔵野を創刊し、闇桜を樋口一葉の筆名で同誌創刊号に発表します。一葉の由来は、インド僧のダルマ大使が一枚の葉に乗って中国に行ったことと貧乏をかけたことで名付けたようだぞ。同年、20歳、中来との恋仲が萩野屋で広まり、中島歌子らから交際を反対され、彼との縁を断つことになります。一葉と東水は両思いの関係だったが、結婚を前提にしていない交際は白い目で見られる時代、世間体からの悲しい別れだったようだな。同年、20歳、
小説家三宅佳穂の紹介で、これまでとはスタイルの異なる小説埋もれ木を雑誌都の花に発表し、初めて原稿料11円50銭、現在の価値で約23万円相当を受け取ります。同年20歳、さらに三宅佳穂の紹介で文学界創刊号に雪の日を発表し、これを機に文学界周辺の文士らとの交流が始まります。生活苦打開の奮闘。1893年、21歳、生活苦打開のため吉原遊郭近くの下屋龍泉寺町、現在の台東区龍泉一丁目で荒物と駄菓子を売る雑貨店を開きます。この雑貨屋だが、近所に同業者が開業したため商売が苦しくなり、半年ほどで閉業したが、この時の経験が後の代表作竹比べの作品に生かされたぞ。同年22歳、各方面に借金を申し込みますが果たされず、最後に萩の屋と交渉し、月2円の助教料が得られるようになり、本郷区丸山福山町、現在の文京区西方1丁目に転居します。代表作を生んだ14ヶ月。1895年、23歳、この年は代表作竹比べを7回にわたり発表し、濁り絵、十三夜などの名作を次々に執筆します。なんと1894年12月の大津ごもりから1895年2月の裏紫までの14ヶ月間に11作品を執筆し、後に奇跡の14ヶ月と言われるぞ。1896年、24歳、文芸クラブに竹比べが一括掲載されると、森鴎外や高田露伴は同人誌目覚まし草で一葉を高く評価します。樋口一葉の最後。同年24歳、この時肺結核が進行しており、森鴎外が当代随一と言える医師に診察させますが、絶望的との診断を受けます。同年24歳、丸山福山町の自宅において肺結核のため24歳と6ヶ月という若さで亡くなります。樋口一葉の作家生活は4年余りで、死後の翌1897年、明治30年には一葉全集が刊行され、日本の近代文学史に残る小説22作品を残しています。作家として有名な樋口一葉ですが、和歌の才能もあり、24年の生涯で詠んだ歌は5000を超えるほどとなります。一葉の小説は分かりやすくリズムの良い文体と言われ、これは和歌に親しんでいたことも影響していると言えます。樋口一葉ゆかりの地。樋口一葉生誕地、第一ホテルアネックスの東にある千代田区立内幸町ホールの入り口脇の植え込みに記念碑が立っています。一葉記念館、地下1階地上3階建ての構造となっており、一葉直筆の原稿や書簡、生前に使用していた道具や遺品などの資料が展示されており、一葉の生涯を詳しく知ることができます。樋口一葉菊坂旧居跡。3年ほど暮らし、作家デビューを果たしたのがここ本郷菊坂の借家となり、建物は現存していませんが、一葉も使ったとされる井戸が通称一葉の井戸として現存します。樋口一葉旧居跡茶屋町通りが、一葉が荒物駄菓子屋を構えた通りで、この界隈での見聞や経験をもとに竹比べや分かれ道の着想を得たと言われ、樋口一葉旧居跡の石踏みが立っています。先祖稲荷神社、樋口一葉の胸像、竹比べの冒頭に書かれている先祖稲荷神社には、樋口一葉の胸像が凛と前を向いている感じで立っています。樋口一葉終焉の地。この地にあったのはうなぎ屋の離れとなる住居で、6畳2間と4畳半の3間の部屋で療養しながら最後を迎えたこの場所には記念碑が立っています。
樋口一葉の墓、築地本願寺、和田堀廟所にあり、事務所を通り抜け、本堂の横を通過し、桜並木の道へ、左に進むと、左手に、樋口一葉の墓の指標があり、墓は、樋口家のものとして、家族が眠っています。いかがだったでしょうか？これからも少しずつ、歴史上の人物の一生を、動画にして投稿していきますので、チャンネル登録、いいね評価、コメントでの応援を、よろしくお願いいたします。以上が、樋口一葉の一生と、ゆかりの地のご紹介でした。最後までのご視聴、ありがとうございます。これからも少しずつ、歴史上の人物の一生を、動画にして投稿していきますので、チャンネル登録をして、見てもらえると、制作の励みになります。ではまた、次の動画で、お会いしましょう。